はい、こんにちは、シャスカです。今回は子育てコーチングの第13回になります。ご視聴感謝してます。今回第13回のテーマは短所と長所です。ぜひ最後までご視聴ください。まずコーチングって何ですかということなんですけど、現状を把握しましょうと。そしてゴールを描きましょうと。そして現状とゴールの差を埋める方法を相手の内側から引き出すという考え方がコーチングというふうになります。で、短所と長所は実は同じものですということですね。よくこう対極、短所の全く反対が長所というような、イメージを持たれる方も多いんですけど、実は同じものなんですね。短所があるってことは同時に長所があるということなんです。長所があるってことは同時に短所があるということなんですね。短所と長所という別のものがあるんじゃなくて、同じもののことを見方を変えているだけなんです。コインを表から見ているか裏から見ているかだけで、本来同じものなんですね。で、ちょっと分かりにくいかもしれないので、具体的なお話を続けたいと思います。例えば行動する人がいますと、ね、どんどんこう行動しちゃうという人がいますと。で、その人はですね、短所というふうに見れば無謀な人なんですね。じゃあもうちょっとこう慎重に考えたらとか、少し待ったらっていうような見方もできるわけです。しかし、ちょっと抑えるとね、長所になるんです。あの人勇気あるなぁとね、みんながなかなかね、動けない時にどんどん行動できて、本当に勇気がある人だなって。同じ人なんですよ。同じ人なんですけど、ある人はあの人のことは無謀な人だっていうふうに評価して、ある人は勇気がある人だというふうに評価するんです。だから無謀と勇気という短所と長所は実は同じものなんですね。同じ人のことを無謀な人とも呼び、勇気がある人っていうふうに言ったりするんですね。で、感情をよく出す人っていうのがいますと。で、そうした時に、あの人短気だよねと、すぐ感情を出すよねと。いうふうに見る人もいるんです。しかし、その人がね、本人がですよ、ちょっと抑えると、実は長所になって温和な人というふうになるんですね。なぜこう、温和な人っていうのは感情が出せる人なのかっていうと、こう、自分自身っていうのをね、適度にこう表現できるんですね。もう全く感情を出さない人っていうのは、もう完全に自分を抑えすぎていて、逆にね、相手にこう、不安感とか恐怖を与えるんですね。ちょっと例えは適当かどうかわかんないですけど、例えば機械のようにね、冷たい感じがするんですよ。もし感情が全然出せない人はね、もう全然感情を出さない、この人いつも無表情で何考えてるかわかんないっていう人は、なんかこう機械に触れてるみたいな感じで、ちょっとこう相手からしたら怖いんですね。だけど感情を出せる人、例えば喜怒哀楽が出せてね、しかもその少しこう適度に抑えられる人っていうのは、相手からするとやっぱこう人間味があって安心感があるんですね。だから温和な人っていうのは感情を出せるんだけど、少しこう抑えられる人っていうのは実は温和な人なんです。もしくはその他人のことを考えることができる人っていう人がいますと。で、その人はね、短所としてはおせっかいっていうふうに見られる場合もあるんですよ。ね。ちょっとほっといてほしいんだけど、というふうに見られる場合もあるんですけど、でもその人がね、ちょっと他人を考えてね、これやってあげた方がいいんじゃないか、これを言ってあげた方がいいんじゃないかっていうのをほんの少しだけ抑えると、長所が、になって、あの人気が利くよね、と。ね、あの人本当気配りが上手だよね、っていうふうになるわけです。ね、同じ人なんですよ。同じ人なんだけど、ある人はその人のことをおせっかいな人だと評価し、ある人は気が利く人だっていうふうに評価するんですね。で、最後ですけど、へりくだる人がいますよね。相手に対してこう、へりくだる人がいます。で、短所としては卑屈と、ね、なんかちょっと弱々しいというかね、むしろ相手にね、ちょっとこう、弱い感じを与える、ネガティブな感じを与えるっていう場合もあります。しかし、ちょっと抑えると長所になる。少しね、いつもこう、完全にね、へりくだってばっかりじゃなくて、少しね、そのへりくだるという部分を抑えて、時には自分っていうものをドンとこう持てるようになると、あの人謙虚だよね、というふうになるわけですね。で、ある人は、同じ人のことを卑屈な人っていうふうに評価すれば、全く卑屈な人って別の人から思われているのに、あの人謙虚な人だよねっていうふうに言われたりするんです。だから短所と長所っていうのは実は同じものなんですね。同じものをネガティブに解釈すれば短所と、ね、ポジティブに解釈すれば長所という、こう解釈だけの問題なんです。まずそれをしっかりと覚えておきたいということですね。短所があって悩んでる人は、実は長所があって喜ぶべきものなんですよ。ね、自分は無謀だなって思う
ってことは、ね、勇気があるっていうふうに思い直せばいいんですね。ただ、ね、何でもかんでもね、何も1秒も考えずに、とにかくこう行動行動行動で突き進むのであれば少し抑えるっていう必要はありますけど、でも無謀っていう短所を持ってるってことは勇気っていう長所を持ってるんだっていうことは覚えておきたいということです。なので、短所がある子供っていうのは必ずそれと同じだけ長所もあるということなんですね。だから短所が多ければ多いほど長所もまた多いということであって、それは実は子供からしても親からしても喜ぶべきことなんですよ。ね。あ、この子こういうところがあってっていう、それがもし短所なんだったら、それは実は長所をネガティブに見てるだけなんです。もしくはちょっとね、抑えが効かないっていうかね、ほんのほんの少しだけ抑えてあげると長所になったりするんですね。なぜなら短所と長所っていうのは本来同じもので、表から見てるか裏から見てるか、ネガティブに捉えてるかポジティブに捉えてるかだけだからですね。本来同じもの、同じ人のことを、ある人は短所があるといい、ある人は長所があるというふうに言ってるだけなんだということです。だから常識的な意味での欠点、普通は短所というのをこう欠点っていうふうに捉えるんですけど、短所と長所は同じものだから、短所は欠点じゃないんです。欠けてるわけではないんですね。もし本当の意味でね、常識的な意味での欠点というのがもしあるんだとしたら、実は短所でも長所でもない特徴のない部分っていうのが実は欠点なんですね。短所と長所は同じものです。で、短所と欠点っていうのはむしろ違うんですね。欠点って何ですかって言ったら、それは特徴がないところのことを欠点っていうふうに言うわけです。だから普通とか無難というのが実は本当の意味での欠点なんですね。短所が見つかったら喜んでいいんですよ。それは同時に長所でもあるから。ね、ただ短所の使い方が上手になれば、その人は長所として生かしていくことができるんです。だから短所と欠点は全く別物です。しかし欠点ということがあるとしたらね、それがちょっと人としてね、若干欠けてるっていうふうに見れるとしたら、それは実は普通という部分なんですね。で、分かりやすい例をちょっとね、あえて点数を出した方が分かりやすいと思うので、点数を出してみます。 A 君は400点取れますとね、国語社会数学理科英語全てが80点ですと。で、80点 ×5 で85、40、400点の子ですと。で、B 君は260点しか取れてませんと。で、社会だけは100点満点なんで、しかも先生より詳しいと。で、こういう子っているんですよね。小学校の先生より断然歴史が詳しいとかね。中学校の先生より断然地理が詳しいとかね。そういう子っているんですよ。本当にいるんです。で、あとの4教科っていうのは全て40点ですと。ね。で、社会は100点なんだけど、260点のうち100点を社会で稼いで、あとの160点は40点 ×4 教科で稼いでると。まあそういう子ですよね。で、学生時代に評価が高いのはもちろん A 君です。ね。5教科合計点が400点の A 君の方が、5教科合計点の B 君よりも評価が高いわけです。でも実際ね、その評価が高いっていうのは A 君は学生時代だったからこそ評価が高いわけで、いざ社会に出た時に活躍できるのは B 君の方なんですね。なぜなら A 君は全てが普通だからですとね。全部80点ですとね。そして A 君みたいな人っていうのは世の中には山ほどいるんです。山ほどいるんです。ね。小学校で一番の子も中学校に入ったら普通だったり、中学校で一番の子もね、高校でに入ったら普通だったり、高校で一番の子も大学に入ったら普通だったりするんですよ。そういう子たちが集まってるからですよね。だから全然特徴がないわけです。なので、そういう人がね、世の中に出ると、みんなができることしか仕事として任せてもらえないわけです。ね。もう大学なんて価値全くないですから、今ね。大学に価値があったのなんていうのは本当に昔の話です。もうそれから50年、70年、80年前の話ですよね、大学に価値があったのは。なぜ価値があったかって言ったら、大学を行ってる人っていうのが少なかったからですよね。で、あとでも同じことを繰り返しますけど、価値っていうのはとにかく希少価値なんです。ね、石ころには価値がないけど、ダイヤモンドには価値があります。なぜですか？珍しいからですよね。それだけなんですよ。ね。だから、昔は大学に行くなんていうのは、よほど頭が良くてね、将来はもう博士か大臣かみたいな時代もあったんですよ。もう大学に出ていさえすれば、もう将来絶対成功が約束されてるぐらい、大学でっていうのが珍しいっていう時代があったんですよね。あの人大学行ってるんだよって。ああ、もうそれはもう将来博士か大臣だよねっていう時代もあったんですよ。ほとんどの人は高卒、もしくは高卒でそのまま仕事に出る、ね、とかね、もしくは専門学校に行くとか。
ね、短大に行くとかっていう感じで、大学でっていうのがものすごく少なかった時、もう俗に言う、ね、旧制高校ですよね。昔はその旧制で、第1高校、第2高校、第3高校で、第7高校っていうのがあって、ね、旧制の第1高校っていうのは今で言う東大ですよね。今の旧制第7高校って言ったら今で言う鹿児島大学です。で、そういうね、日本の中に7校って言われてて、7つしか高校がない、今の高等、今でいう大学がないっていう時代の大学であれば、それはすごい価値があったわけですよ。で、大学に行けたらもう本当に将来の成功っていうのはほぼ約束されていたわけです。しかし今なんかもう全然大学なんて価値もうゼロですよね、はっきり言ってね。もう今は大学の定員よりも子供の数の方が少ないわけですよ。だから大学からしたら子供たちはもうお客さんなんですよね。もう来てほしくてしょうがないわけです。だから選びさえしなければ誰だって大学生になれるんですよ。全然勉強なんかしなかったとしても、もう誰だって大学生になれるんです。むしろ大学の方が子供に来てもらわないといけない。で、これからどんどん予備校とか大学っていうのは潰れていく時代ですよ。そんな時に大学に行けていて、なおかつ全部普通。ね。国語も社会も数学も理科も英語も英語全部80点で普通という子であれば、もう任せる仕事がないんですよね。誰でもみんな同じことができるから。だから石ころみたいな子供になっちゃうわけですよ、簡単に言うとね。だからそういう子っていうのは真面目に頑張ってる割には成功できないっていうタイプになります。で、普通というのは短所でも長所でもない代わりにむしろ欠点なんですよね。普通っていうのをこう怖く思わないといけないわけです。この子普通ってなった時点で、もうこの子の将来の成功っていうのがかなり可能性として閉じられてしまっているという感じなんです。一方 B 君はできないことが多い代わりに、他の誰でも真似できない突出した部分っていうのを持っているわけです。ね。で、そこに関して B 君は普通ではないということですね。さっきで言えば社会という教科でした。で、その社会という教科に関連した何かですよね。その周辺に何か本人が才能を磨いて仕事にしていく、人の役に立っていくことができれば、もうそれで十分成功していくことができるわけです。だから B 君にしかできない人の役立ち方っていうのがあるわけですね。で、価値っていうのは希少価値ですからね、さっきも言ったんですけど、石ころには価値がなくてダイヤモンドには価値がありますと。それは物質として優れてるわけじゃなくて珍しいからですよね。で、そこに希少価値に B 君の価値があるとね、小学生ながら小学校の先生より断然社会が詳しい、歴史が詳しい、中学生でありながら断然中学校の先生より地理が詳しいとかね、そういう子っていうのは必ずそれを磨いていくと価値があるんですね。だから将来成功可能性が高いとね。誰の文章じゃなくて B 君の文章が読みたいと。誰の話じゃなくて B 君の話が聞きたいと。誰の話じゃなくて B 君に相談したいと。そういうふうになると、もう B 君っていうのはその一本を、ね、磨いていきさえすれば、もうそれで成功していくことができたりするわけです。で、もし短所が多ければ、むしろそれは喜んでいいんですと。ね。それは長所が多いということでもあると。ね。一番今回の話で最初にしたんですけど、短所と長所っていうのは同じものなんです。だから短所が多いということは同じ数だけ長所を持っているということなんですね。むしろ何でも当たり障りなく、何でも無難な普通の子へと育てていくのを恐れた方がいいということです。ね。何をやっても普通と。いう子が一番苦労するんです。真面目な割に、一生懸命頑張ってる割になかなか、人より突出した結果っていうのが得られないと。だから何か一つでもいいので、大人でも勝てないようなものを持たせてあげるというのが本人にとっていい教育なんですね。で、そのためには子供本人がやりたいことを自由にやらせてあげるということがすごく大事なんですね。逆にやりたくないことはすぐにやめてもいいというふうに許してあげるということが大事になります。で、全てのありとあらゆる分野に才能がある子なんていうのはいないんですね。何をやらしても他の人よりも優れてるっていう人は絶対にいないんです。この世の中にただの一人もいませんね。一つあればいいんです。一つあれば、突出した何かがあればいいんです。で、それを見つけてあげられたら、それを磨くだけなんですね。で、見つけるまでの期間っていうのは、やっぱ人によって違うんですよ。これは本当に宝探しゲームみたいなもので、掘ってみないとわかんないんですよね。
宝がどこにあるか探すぐらいだったら、ね、もうとりあえず体験を積んで、どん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 探してね、これじゃない、これじゃない、これじゃないって言って探していくっていうことが大事になります。で、もちろん早く見つかる子もいるんですよ。小学校1年生とか3年生とかで見つかる子もいます。逆にね、40過ぎてからとか60歳過ぎてから見つかる人だっているんですね。で、これは早い遅いはあんまり関係がないです。むしろ早く見つかった人っていうのは目立つんですけど、やっぱり人生ってですね、これは本当にうまくできてるなって思うんですけど、早く見つかってきた子っていうのは逆にやっぱ人生の後半が若干辛いんですよね。人生のピークが10代とか20代に来ちゃうと、なんていうんですかね、底が浅い人生になりやすいと。ね、早く見つかって、早くこう成功しちゃった、もしくは早く目立ってしまった分、その後の人生がすごくこう長いという人生になりがちなんです。ね、なんかまあ、例えば10年で見つかった才能っていうのは10年で枯渇してしまうというかね、尽きてしまったりする場合があります。逆に40年かけてやっと見つけることができた才能っていうのは、その後40年生かすことができたりするんですね。だから必ずしも早ければ早い方がいいっていうわけではないんです。早く見つかる子もいます。逆になかなか見つからない子もいます。でもね、やっぱりね、私たちの人生っていうのはそういう意味ではバランスが取れるんですね。早く見つかってね、わあ、この子も天才少年現るとかね、天才少女現るって言っても、私たちの人生って80年、100年、120年っていう時代ですからね、それでずっとね、幸せでいられるかって言ったら、そう単純じゃないんですね。逆にいろんなことをね、とにかくどんどん体験して、どんどん挑戦して、何一つ才能が見つからなかったんだけど、やっと40歳になって見つかりましたとかね、やっと60になって見つかりましたっていう人は、実はその後がですね、やっぱりこう強いし、やっぱ人生としてこう、その人は深みがあるんですよね。いろんな体験をしてるから、すごくこう深みがあったりするわけです。だからあんまりこう他人に比べて才能の発見っていうのが早かった遅かったっていうのは、あんまり気にする必要はないと思います。で、まあ、子供たちが例えばね、3歳、4歳、5歳になって習い事をしますとかね、少年団をしますとかね、そういったのっていうのも、まあ、才能という人生の宝探しゲームみたいなもんなんですね。もうその旅の過程のようなものなんですよ。でね、大人とかね、その習い事の先生とかっていう人たちはですね、とにかく最後まで頑張んなさいとかね、とにかく続けなさいみたいなことを言ったりするんですけど、それってあんまり適切なアドバイスじゃないんですよ。本人が嫌がってたり、もう楽しくないと思ったらね、やめればいいんです。簡単にね。で、次行けばいいんですよ。もちろん、習い事の先生はそういったことを、望んでないですよ。もしかしたら親もね、何かこう望まないかもしれないですね。途中で投げ出すのは良くないっていうような常識がありますから。しかし子供の人生は子供の人生なんです。親の人生でもなければ、習い事の先生の人生でもないんです。でも本人が好きじゃないとか楽しくないってことはね、まあ単刀直入に言えば、その分野は少なくとも才能がないんです。本当に才能がある子はね、絶対に楽しいんですよ。やってて絶対好きなんです。だから、まあ、行きたがるんですよ。例えば、まあ、私はまあ進学塾でしたけど、やっぱ勉強に才能っていうのもやっぱあるんですね。どんな子も努力すれば、気合い入れれば、根性入れればっていうのは絶対嘘で、才能ってやっぱりあるんです。必ずね。もう才能があるから、もう楽しくて、もう塾に行くのが楽しくて楽しくてしょうがない。もう学校休んででも塾には行きたいっていう子だっているんです。だそういう子にはもう勝てないですから、だから、もしね、本人が好きじゃないとか、いやいややってるとかね、全然楽しそうじゃないとかね、もうとにかく時間が長く感じて苦痛でしかないとかって言うんだったら、もうさっさと見切りをつけてあげて、次の何かを体験をさせてあげた方がいいです。ね、努力とか根性とか気合でいけるっていうのは普通っていうところまでなんです。普通だったら努力、根性、気合でね、例えば40点を80点にしたいとか、そういったものっていうのは努力とか根性とか気合でもなんとかなったりするんですよ。でも、点数上100点なんだけど、もしそれは100点っていうのはテストが悪いからであって、本人の能力はもう200点ぐらいある。本当はもっと歴史はもうめちゃくちゃ詳しいとか、本当は地理はもうめちゃくちゃ詳しい。ただ、テストの範囲としては100点までしか測れないっていう分野って必ずどんな子も持ってるんです。
別に勉強に限らずね、それは芸術かもしれないし、スポーツかもしれません。手先が器用とかね、もしくは人に優しいとか、話が聞くのが上手とかね、何でもいいんですけど、何か一つね、もうテストでは測ることができない、100点満点で100点なんだけど、もう実際はその子は200点、300点の力を持ってるっていうのもあるんです。早くそれに出会わせてあげるためには、あ、もうこれは違うなと、こんなに楽しそうじゃないとか、好きにやらないとかね、もう毎回行くたんびに嫌がるとかね、っていうのはもうさっさと見切りをつけてね、そういったのは大人の方が固執しない方がいいです。ね、願ってるのが子供の幸せだったらもうさっさと見切りをつけて、まあ、じゃあね、才能じゃないものが一個見つかったねっていうことで、もう逆にね、その違うものを見つけたっていう喜びっていうふうに解釈してあげた方がいいです。あ、これでもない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 っていうのを早くたくさんやってあげた方が、あ、これというのを見つけることができたりします。もちろん一発目でね、いきなり小学校1年生の習い事が将来の天職ライフワークになる子だって世の中にはいます。まあ、そういう人が少年、天才少年とか天才少女って言われたりするんですけれども、必ずしもそればあそういう子ばっかりじゃないし、またそういう子が必ずしもね、80年、100年、120年の人生で本当に幸せな人生を歩めるかどうかっていうのも全く別ですから、とにかくもう人生っていうのはその自分のね、才能という宝探しゲームみたいなもんなんだということを割り切ってね、1個でいいんです。1個短所の裏にある長所っていうのを見つけさえすれば、もうその子っていうのは人生を切り開いていくことができるということです。で、短所と長所は同じものですよと。短所の裏に長所があります。で、それは本人が好きでやってると時間を忘れて夢中になることの周辺にあるということですね。その本人が好きでね、とにかく夢中でやれることの何か周辺で人に役に立つものがあれば、それがもう仕事になり天職ライフワークになっていくんだということですね。で、大人から見てどれほど無意味に見えることでもね、で、子供たちっていうのはね、発想が自由ですから、その狭い常識とかに凝り固まってないんですよね。だからそんなことやって何の意味があるのっていうようなことをね、まるで科学者のようにいろんなことを試したりするわけです。でもそれはね、止めるんじゃなくてとことんやらしてあげるんです。で、そっからね、子供っていうのはね、唯一の才能っていうのを見つけていくんです。だからもうとことんやらしてあげる、自由にね、好きなように好きなだけやらしてあげると。で、その積み重ねが子供の将来っていうのを開いていくということです。はい、で、ということで、次回は第14回ということで、まあ、発達を妨げるものはというテーマのお話を聞いていただく予定です。次回もどうぞお楽しみに。もし、今回の動画がですね、何らか共感していただける部分があったとしたら、ぜひグッドのボタンを押していただけると嬉しいです。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。最後までご視聴くださり感謝してます。ありがとうございます。白坂慎太郎でした。それではまた。